いいかなこれで。おお、いいんだ。いいんかな。よし、行こう。よし、さあ、行っていこう。やっていこう、やっていこう。桜大戦実況のパートを、ちょっと BGM は小さいかな、また。何回2に、3にしても、2になるんですね。どうもやっていきます。桜大戦実況、敵の名は、第2話、敵の名はクロノスカイの、のパート2でございます。どうもアザラシです。ということでね、やっていきます。夜にね、こそーってやっております。夜といえば、というふうなテンションで、ね。はーい。開いてるよ。開いてるよだな。開いてるよって。コーランです。お邪魔するで、オガミハン。やあ、コーラン。死にそうな顔してる。食いはったん。そういうわけじゃないけど、昼間の仕事でちょっと疲れちゃったね。伝票整理ってやつっすわ。あ、全然、ちょっと迷う。ゲームをスタートするときにね、ロードを押すんだけど、ロードを押すと、マクマのね、画面に行かなくて、いきなりもうゲームがスタートしちゃって、それでちょっと、変な入りをしてた。忙しくて見られなかった。正直者。残念ながら正直でしかいられない。ああ、そうすよ。ところで、どうしたんだいこんな時間に。うい。4時、特にはないが。いきなりコーラの部屋に行きたいって、どんなあれだよ。うちと楽しいことせん。楽しいことって何、いきなりこの、いきなりのこの誘い。夜の見回りがてらコーラの部屋に行ってみるか。がてら。サロンに行く。誰もいない。サロンでしょ、人がいるとしたら。とりあえず下の階に行ってみるか。お、誰かいた。イエス。あら、マリア。見回り中なんだ。こうやってね、聞かれてるのにね、相手に先に聞くなんて、そんなのは。よし。よし。何がない？嬉しいこと言ってくれるじゃないの。そう言ってもらえると俺も嬉しい。話が、まあ大体そういった感想になるわな。そういった受け答えになるわな。さて、見回り続けるか。まあ、見回りの定番っつうのがあるよな。まずは、玄関のチェック。よし。玄関行くよな。食堂のチェック。誰か何か食っててもそんなことはないだろう。誰もいない。厨房のチェック。ガス、火の元、この辺はチェックしてるな。誰にも会え。あえて舞台のチェック。お、誰かいた。おい、お、さくらくん、こんな時間に一人で稽古しているのか。けなげやな。けなげというか、その紳士というか、真面目というか、舞台で頑張ってたなっていうのを見ただけじゃ別にあれだよな。見ただけじゃ好感度上がらないよな。地下降りれた。お？訓練していくか。シャワー浴びていくか。更衣室。特に何もないし。俺のロッカーは右から3番目だ。これらしいぞ。よし、見回りを続けよう。ラッキースケベ的なものもなさそうだな。なかろうな。そろそろ寝るかってなる前に、コーランの部屋を訪れよう。その前、ショコとかなんかない？本当に誰にも出会わんな。あえてスミレノックしてみようか。あえてスミレノック。
千本スミレノック。え？あら、いた。夜の見回り中なんだ。スミレ君こそこんな時間にどこに行くんだい？ちょっと日課を。日課？ほえ？あと3部屋。おっと？おっと？まずいっすね。多分、スミレ、あれだよ。水泳のところで、ミニゲームできると思う。多分。その水着は。あら、しょい。これはスケベすぎますね。体だけでいいでしょ。美しいものに見えるか。髪が濡れてないね。これから帽子はかぶらない。喋ってみよう。ほう、じゃあこれないし気晴らし。はあ、嫌い。おいおい、そんなもの使って大丈夫なのか。上陸演習用とか言って倉庫に置いてあった偽嫌いですわ。酸素爆弾。いいよ、泳ごう。たまには運動しなくない？うまくいってるが、うまくいっているが、果たしてコーランの部屋に行けるのか。このままで溺れている、溺れている。待ってろ、今行く。ここで男気を発揮する。そして確かミニゲームが始まったんさ。こんな早かったっけ、スミレのミニゲーム。スミレさんのミニゲームこんな早かったでしたっけ。やっぱ記憶が。操作練習していいですか。もう難しいよ。普通に行きゃいいんだろ。ああ、いや別に少々当たっても大丈夫か。行きます。行きます。 A の連打、 A の連打が大事になってきそうな気がする。うわーうわー、これはかわせない、かわせないぞ、かわせないわ。それは助けてあげたいけど、てくれ。逆から飛び込めや、こっち側から行ったらすぐ飛び込めや。危ねえ。夜に何やっとんじゃ俺は。大丈夫かな、気をつけろ。バカはねえわ、こんなちょっと。ああそうか、わかった。じゃあ気をつけて。そしてここで更衣室を覗いていく。更衣室を覗いていくスタイル。あれ、シャワーの音がするぞ。ロッカーも開いている。ロッカーの中にスミレ君の服が。ということは、いかん、頭がクラクラしてきた。しっかりしろ大神。体が勝手にシャワー室に。これはもう定番だろ。定番だろ。大丈夫か、また俺の株が下がらんか。おっと、あっアイコンで隠していく。ごめんなさい、すぐ出てきます。アイコンで隠していく。しかしさっきのサービスショットはあれですね、ちょっと戻って静止してみてください。
あれぐらいじゃバンにはなるまい。あれぐらいじゃ。はあ、俺はなんてことをしてしまった。株を上げといて下げていく。でもあそこはあの何やってんだバカって言ったらよかったな。プライドが合うのかな。プライドの高い人はあんなもんだ。こんなこと言っちゃいけないよ。何をやっとんだ俺はこの土神屋に。ひとしきりミニゲームで楽しんだ後はシャワー室を覗いて株を下げて、ちょっとスケベなイベントを起こしては、いやちょっとあのごめん、見回りをしていたんだ。うん、前はほな入り。うおお前、俺は何やってんの。俺はほんまに何やってんの。ほほうこのあれでさ、これでこのエッジ目線は何なの。この状況で、この状況下で一応髪を見てみようか。髪触れない。髪を見て、あ、株が上がるんかい。確かにこの三つ編みをほどくとどうなのか気になるね。チャイナドレス、ちょっと調子に乗りすぎだし、このメガネを取ったらどんな顔になるんだろう、気になるね。ちょっとどんな顔じゃあ冗談ついでにもう少し。しかし体の線が出る服だな。胸の形がはっきりと。いかん大神、何を考えているんだ基本大神さんはあのスケベ方面に対して正直だな。いい主人公だと思います。ところで楽しいことっていうのは一体何だい。花札、花札いいですよ。こいこいっちゅう遊び方なんやけど、ハマっとむっちゃ楽しいで。ルールを知らんかったら遊びながら教えたるでよ。でや、おがみはんやろう。よし、やるやろ。よーし、やるやろ。これは基本的に乗っていくから。こう、手加減しないぞ。2連チャンでゲームができる喜び。ミニゲーム2連チャンというな。尺が。ゲームの尺が。もう開始で OK ですよ。おっしゃ。何の説明も必要ない。歌詞に行く。無論歌詞に行く。しかも、時短。巻きながらも歌詞に行く。割ときつくないか。もう、かなり劣勢ではないか。種取ってもしゃあなしだしな。恨めってる、恨めってる。恨めってますね。どんだけ恨めればいいんだ。ハウヒー終わる。そらそうなるわな。ちょっと安かったか。今度はうちが。これはひどいだろう。いきなりいいとこ2つ。わりかしひどい。だがじゃあもうこれを押さえて。これでこいつ取られたらもう参考だもんな。しかし参考は抑えてる、こちらが。そういう有利さはある。しかしな。あれ？これどこだっけ？これこれか？きついもの。きついもの。いいもの。なんでだろうな、こんなに苦戦させなくてもいいんじゃないかっていうぐらい苦戦してますね。ほい、よし、うっあれ、お山取られたか。ワンチャン
ワンチャンカスある。カスあるってなんだよ。うっ頼む。よし、おあほったたん翻弄刀でしか。ではあれ入ってラオイウェイか。翻弄刀じゃねえ、入ってだ入って。勝ちます。小さく刻んで勝ちに行く。うわあれなんつうんかな、鶴って言えばいいんかな。敵の方がいいね、進みが良い。うまくいけば参考があるか、そこまで順調ではないな。こっちで取るべきかあっちで取るべきか、難しいな、難しいね。こっちだな。赤たん逃げるが勝ちよー、勝ったか。あれ勝ちも負けもなしかい。勝てんかったということか。あともう一試合したかったな。こうな。こうな。としか言うとな。こちらこそ、よろしく。まあ、これぐらいのゲームに付き合うことで、造作もないことだよ。まあ。もう行くとこないぞ。もう行けないぞ。あれ？まだ行ける？せっかくだから、さくらに。挨拶してから帰るか。ポンポン。あ、いない。よし、まあ今日ここまでということで。ふう、今日はもう寝るとするか。随分と濃厚な、濃厚なあれの回かなと思ったけど。ここまでにするか。17分来てるしな。いい感じのあの中間が来ねえや。中間が来ねえ。お劇をオンドレと。オンドレ様、オンドレさん、ベルサイユのバラか。お逃げくださいませ。使命も部下も捨ててあなたと共に逃げ出す私などもはや私ではない。いいこと言う。そんな私をあなたは愛せるのか。愛せないね。オンドレ様声裏返ってますけど。おがみは見てみなあれ。さくらくん頑張っとるで。それにしてもマリアハンハマりすぎや。こら女の子は辛抱たまらんわ。失神するで。仲くさいんですけど見てはいられませんわ。確かに。すみれさい。はあ。山場やで。お、アニメーション。ハハハハ。どうすればそうなるんだ。大丈夫なんですか？その
大丈夫なんですか、そのもうオンエア中ですけど、舞台オンエア中ですけど。いや、ダメだ、舞台に俺が入るのはダメだ、この舞台に俺が入るのは。冷静沈着。ふぅ、角が立たないように。彼たちを避難させよう。おい、みんな危ないぞ。結局声出しとるやんけ。いかん、みんな逃げろ。何やってた、あれ。見てみ、この舞台。さくらさん、あなたセットを壊してしまって一体どうするつもり。すみません、平誤りじゃ。平誤りするしかない。さくら君一人を責めることないだろう。あら、それなら少尉が代わりにセットの修理をしてくださるの。どうなんですの。雑用は任しとけ、俺も責任がある。みんなの株が上がってしまった。まあ、みんな舞台で疲れていることだろうし、俺が夜の間にやっておくから。ということで、ここら辺で一旦切ります。ビャシッ！ということでね、一旦切ります。この後も長そうだしね。それじゃあまた、パート3でお会いしましょう。